皆様おはようございます、こんにちは、こんばんは。デブリスピードでございます。そして進撃の巨人の最新話が下りましたので見ていきましょう。今回は結構字幕やばいって話があったんですけど、どうでしょう。9つの巨人にはそれぞれ名前が、巨人がエオテナン、これからお前へ継承される巨人にもだ。その巨人はいついかなる時代においても、ジャイアントじゃないんや。進み続けた。自由のために戦った。これ進撃の巨人の話な。名はエレン。進撃の巨人。過去にエレンは無垢の巨人を操り、窮地を逃れたことがあります。そうだよね。王家の血を引く者を巨人にして俺が接触する。これちょっとなんか。あの不思議な字幕で俺は気を取られたんだけど、またこの部分はあの前回で行っていたことなのでちょっと振り返りになっているね。妻でも子供でも町の人でもいい、壁の中で人を愛せ、子供を作れっていう使命って面白いね。まあスパイをよくやるよね。新しい国に行って家族を作って、この変な予言っていうか未来を見ている、誰かの授け記憶なのだろうか。あの日人類は思い出した、薄闇の中進む影は誰も心もとなく、不確かな未来はいつだって波響の上に咲く、夜は訪れる旅に幾度も冷たい手で俺たちの首筋を優しくなれた、黄昏を裏切って灯る希望の背にすがり、追いかけた地獄へと向かってるとしても夢の続きが見たいなら、お前は何を差し出せる、悪魔は甘くささやいた、屍で道を作れ、その金向こうに何がある、幼き日々に憧れた真実はすぐそこにある、屍の道の先に弓矢が駆け抜けた奇跡、翼を散らして心臓を束ねてもレクームには早すぎる、太陽はまだ沈んでいないのだから、進み続ける、波の彼方へ。今日はねあれなんで、あの ちょっと病気気味なのであんまり歌えないっていう。しかしこのことを公表すれば壁は大混乱に陥る、大混乱になるでしょうね。どうするのだ。ことの大きさを測りかねている状態にあるのだ。ならばですね。民を騙すか。エスオがやったように何も知らない民をこの壁の中で飼おうというのか。それはレイス教のやり方だったね。ならば我々には何の大義があってエスオから王冠を奪ったのだ。実行するために、100年前レース王が民から奪った記憶を100年後の民にお返しするだけです。なるほど。我々は皆運命を共にする壁の民、これからは一致団結して力を合わせなくてはなりません。でもなんだろうな、これで結構ピュアな、この人たちが言いたいことを自分たちが言えるから、なんだっけ、記憶を消耗してもう一回新しい記憶を上書きするから前の残りがないし、
悪魔の民族と。うん。近い将来、敵はこの年の資源獲得を口実に侵攻を開始する。そうだね。それが5年前から始まった超大型巨人らの襲撃であると。そうですね。出た後ですが、一連の話の信憑性は。百承知。そうだね。でもエレンはママ巨人を見つけないといけないんだよね。ダイナ。ですね。そうだね。あなた方が危惧した通りの混乱状態です。まあそういうもんでしょう。でも仕方ないよ。調査報告が我々の飯代だ。情報は納税者に委ねられる。そういう考え方か。そこが前の王様よりイケてるところさ。まあ。あなた方を誇りに思います。真実を伝えに来たからね。お、来たぞや。私たちはこれからどうなります？ジャーナリストたちに。私たちが巨人を恐れ憎み、どうかこの世から消えてなくなれと願ったのと同じように。でもみんな同胞っていうことなんだよね。我々は人ではなく有害な化け物とみなした。そうだね。その結果、あの地獄が繰り返されるのだとしたら。自殺したいの？どうしたいの？我々が死滅するまで地獄は終わらない。勝たなければいけない。だけど敵がやばいでしょ。敵はもうゼプリンとかかなり進化した兵器とか持ってるじゃないか。そっか、こいつの彼氏死んだよね。マルロは最後で勇敢だった。かわいそうに。そうだろ、フロック。話してやれ。ああ。マルロ・フロイデンベルクは俺と同じキューブ入団の新兵で、その中でも俺たちをよくまとめてくれた。彼は頑張ったよな、ほんまに最後まで。いい子だった。どうにもならなかった時も、あいつだけは仲間を鼓舞し続けた。だってこいつらみんなガキでしょ。あいつはすごいやつだったよ。知ってる。だから。すごい若いのに。私の言うことなんて聞かないんだ。軍人でよう頑張ってるわ。そこまで言うか。式でへましたら笑ってやるから。おい、なんでそんなこと。でも言いたかったんだね。誰かが本当のことを言うべきだろう。悲しい。彼は後悔してたんだろうな。君がエルヴィン団長を生き返す。あの女の子と。思うだろうけど、まあそうだろうけど、リーヴァイは決断をしたんだ。それは間違ってるな。それ間違ってんな。それリーヴァイに結構失礼やで。
まあ、リヴァイに殺されんで。一番今怒ってるのはリヴァイやと思うで。ふざけんなって。みんなに殺される？何だったんだよ、フロック。これから死んだ仲間を弔おうって式の場なんだぜ。フロック、ちょっと頭おかしいぞ。お前らは上官に歯向かうわけでもなく、エレンとミカサを止めるわけでもなく、ただ見てただけだったよな。お前はなんか違うのか？まあ言いたいことがたくさんあるんだね。寝踏みする権利くらいはあるだろう。まあほとんど死ぬっていう話ね。フロックが正しい。エルヴィン団長が生き延びるべきだった。この状況を変えるべき。僕じゃない。まあエルヴィンがいたら多少楽でしょうけど、アルミンはまた違う視線があるから。しかしリヴァイは決断したぞ。リヴァイに何かの考えがあるんだよ。一番苦しんでるリヴァイだから。自分決断したし。壁の外には何があるんだ。壁の向こうに何がある。幼き日々に憧れた。炎の水も氷の大地も砂の雪原も可能性はいくらでも広がっている。そこらへん、きっと壁の外には自由が、自由があるわけではないけどね。敵がいる。おいガキども、時間だ。並べ。リヴァイはこのガキどもの争いには自分が落ちてこない。上から見ている。それはいいことでしょうね。地下室にあったものは何だ。真実じゃなくて希望ではないでしょう。絶望か。まあ絶望に近いでしょう。兄弟だった。このまま何も変わらなければ、またあの惨状が繰り返される。何かを変えることができるなら、自分の命ぐらいいくらでも捧げてやるのに。俺にはヒストリアを犠牲にする覚悟がない。ヒストリア犠牲にするってどうすればいい。ちょっとまだこんなことよくわかんないんだけど、ヒストリアの、あ、私は壁の外から来たエルジア人。あなた方と同じユミルの民です。壁の王よ、今すぐ壁に攻めてきた巨人を殺してください。妻よ、子供たちが。これを依頼したんや。ダメって言うの？お願いしに来たんだ、パパが。何？食べるの？一人は食べへんよな、今。What?今瞑想中か。トロストプの巨大な土から巨人を潰す音が聞こえなくなったのは、雪の降り積もる頃だった。
タイムスリップだね、これは。よかったね。トロストクから昇降機が解放され、街道の舗装事業が開始される頃には草花が芽吹き、蝶が舞っていた。避難住民が故郷へ、避難住民に故郷に帰るんだね。トロストク襲撃から1年が経過する頃である。わお、かなりやられてたな、これは。そして最初の超大型巨人襲来から6年。6年間。調査兵団は6年後ってことね。めちゃくちゃタイムスリップしてるな。みんな全然老けてないけど。一応6年は恵まれたんだね。これ壁の外なのだろうか。壁の外なんだろうな、そういう話だから。でも巨人が少なくない？ほとんどの巨人は壁の中に入ったっていうわけでもないでしょ。ん？巨人に。だってあれからもうずっとずっと毎日かのように、まあ毎日じゃないかもしれないんだけど、結構巨人を送ってきてるでしょ。やばいやつ。これ赤ちゃん巨人なのかな。赤ちゃんなんだろうなこいつ。エレン大人になってる。クエンを送りにされた俺たちの同胞だ。同胞だぞ。直せる？お前。行こう。近いぞ。殺さないことになってるんだよね。同胞っていうこと知ってるから。こいつをこのまま置いてくのか。殺さなくていいのかよ。同胞だよ。直す方法を探せ。巨人を。エレンはそのダイナを食ったら自分がその貴族みたいになるんでしょ。そしたらヒストリアのいる意味がないみたいな話になるから、ヒストリアを犠牲にするって話だったっけ。お、港に来た。間違いない。かなり遠くに来たな。エルディア人は巨人にされた。そしてあの先に。はあ、ここから上がれるんだね。巨人たちはここ上がったらやばいって話やな。けど巨人バカだからここに来ようとしない。海がある。壁の向こうに海がある。遅なき日々に憧れた。みんなやっぱりびっくりするやろうな、彼らが幼き頃から夢で見ていたその砂と海、貝殻。アルミンはいい仕事してるのかな。かもしれないから
んじゃねえ。うち警戒してるね。毒っていう考えはあるの？海に毒があるみたいな。あ、ん？自分のそれ靴、見つかった靴？どうした？超嬉しいんだね。海があるから。めっちゃ綺麗よなこの海。合ってたね。よかった。すっげー広い。広いぞ。ねえ、ねえ、これ見てよ。壁の向こうには海があって。海があった。敵もいるけどね。海の向こうには自由がある。ずっとそう信じてた。でも違うね。でも違った。自由がないよ。敵だ。何もかも親父の記憶で見たものと同じなんだ。なんかいろいろ持ってるね。ハンジなんか変なもの持ってる。自由なのかどうかって聞いてるね。自由になれるのか。なんかエレンめっちゃ顔が変わったね。でも殺さない方法がないんでしょ。え？イーディ変わったよ。これ最終話だった？最終話かもしれない。 What? マジで？え？これ何番？59じゃん。進撃の巨人59。これって最終版かもしれないね。10話だけなんだって書いてる。ニクール。ん？いや、ニクールって言うけど2部だったよね。10話。To be continued って書いてる。OK、大丈夫。え？でも、予告とかない。本当だ。皆さん、これ最終話だった。全くわからなかった。ではこれシーズン3のファイナルエピソードっていうことですね。わお。もう少しあるかなと思ったんだけど、10話しかないって、これは10話目です。ふぅ、じゃあ気持ちを言わないといけないね。進撃の巨人のパート3の2部ですね。正直言って、もしかしたらこれが俺一番好きだったクールかもしれない。うん。シーズン2とか結構面白かったし、もちろんシーズン1が衝撃的だったし、いろいろ新しい世界なんちゃらかんちゃらとかあったんですけど、シーズン3ではシーズン1からの伏線拾い、たくさんあった上に、
世界がどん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 、拡大していくっていうところが面白かったし、こういう、なんだろう、バリュー高い高級アニメがたくさんのみんなが愛するキャラクターをどんどん犠牲にしていくっていうところが俺は実は結構好き。もっと死んでもよかったかなって実は思ってる。でもまあもうほとんど死んでるけどね。ほとんど死んでる。でももうちょっとなんだろうな、コアなやつらを殺してもよかったかもしれないっていうのが、ネームキャラクター一人だけ死ぬとか二人だけ死ぬっていうのはまだ結構非現実的なんじゃないかなって思うから、まあまあまあ、だけどそれはいいとして、それ欲においてこのアニメの続きは本当にどうなるのかわからない。一応6年間ぐらいのタイムスリップしてるでしょ。それで向こうの人間たちは6年前ぐらいに巨人を送ってるやん、殺せ殺せ殺せみたいなで送ってるから、なんでそんなに時間を待ってまだ奴らは来ないんだろうなって俺が思うんだけど、まあ6年を待ったっていうことなので、6年間を待ちまして、もうそろそろ進撃してくるんじゃないかな。で、エレンが言ってた言葉、海の向こうに敵がある、敵を全滅させたら俺たちは自由になる。多分あれは本当に彼はみんな殺したいんじゃなくて、何か違う方法で自由になれる方法ってないのかなって、おそらくアルミもそれを考えている。しかし自分たち化け物だと思われてるし、一体何をしたら救われるんだろうな、全くわからない。たくさん考えさせられちゃうし、とても面白いシーズンだったので、俺は一番好きかもしれないと思ってます。うん、ちょっとエレンの中二病のギャグは面白かったし、もう少しでヴィンランドサガっていう同じ、制作会社が作ってるアニメが出るので、進撃の巨人の続きはまだ結構昔、遠い未来なんですけれども、すぐにはヴィンランドサガを見ることを楽しみにしております。ということで、もう次のアニメのシーズンに入るところですね。興味はたくさんあるんですけれども、それまでには今たくさんの他のアニメもやってるし、化け物語とかヨルムガンドとか、まあこのスバの2期もそろそろ始めようかなと思ってるし、バールデーバーガーデンとかもいろいろやってますので、もしご興味がありましたら登録とかいろいろお願いします。では次までよろしくお願いします。お気に、最後の日なのにちょっと風邪気味でごめんなさい。では失礼します。